ライオン革命を起こしたいかー。はい、というわけで今日はですね、日本赤軍について語っていこうと思うわけなんですけれども、急に怖やめときますね、ちょっと過激すぎる話題なんで。今日は AI 革命について語っていきます。だいぶ変わっちゃった。 AI って結構やばいですよね、うん、どういうことですか。どういうことかというと、はい、我々の仕事を奪うんじゃないのかみたいな話よく出るじゃないですか。まあまあ、いい部分もあれば悪い部分もありますよね。そう、専門的な医療とかの分野でも最近この AI っていうのは目覚ましく活躍してまして、こちらレントゲンなどの画像を見せると、どういう風な薬を飲んだらいいのかとか、うん、この鍵はどういう意味なのかとか、うん、そういうのを教えてくれるシステムもできつつあるんですよね。いや、これはめっちゃいいことよな。だからお医者さんにこの鍵やばいですねみたいな言われる時間がこれからはもう AI になっちゃうんですよね。家にいながらそういうことができるのもいいんじゃないですか。家でレントゲン取られへんから医者には行かなあかんのちゃう。そうそう、レントゲンは取るじゃん。でも待たされたりするじゃん。確かに確かに。後日データで送ってくれたらええんそんなの。じゃあどうする、ショッキングな内容になります、はい、いいえみたいなお知らせ告知来たら自己責任でここから先はどういうふうにごめんなさいみたいな急になんかあるしてみたいなそうだって、あのお医者さんも言うやん、ショッキングな内容聞きますかみたいな、あの告知とかの時は、うんうん、だからそういうイエスノーみたいな、それはしょうがないやん、受け入れな。あ、そう、うん、というわけでこの AI は結構どんどん出てくるわけなんですけど、はいはい、まあ、こうやって AI が働くと医者すらもういらんと、つまり人間がいらん世界になってしまうんじゃないのかと、うんうん、まあ、だから、まあ、YouTuber とかも、まあ、多分一番最初に亡くなる職業。なんで？多分 AI の方が面白いこと言えるから。いやいや、そんなこと言いなさんなや。いや、分からへんよ。だから俺らの面白い部分だけを抽出してディープランニングしてみや、うん、どうしよう、全部阪神の話になってもらったそれはない。カットされるべきだ。というわけで、もしかしたら人間として見たら生活は貧しくなってしまうんじゃないのかと、それぐらい AI 革命っていうのはやばいかもしらんと、うん、最近実はこのチャット AI もやばい言われていて、すごいよな、まあ、小安さんでも何回か取り上げてんねんけど、チャット GPT、うん、チャット GPT、まあ、結構ね、小安さんで取り上げたおかげかどうかは分かんないんですけど、うん、見て、検索ボリューム爆上がりなんですよ。なんかさ、うちのね、スタッフひどいんですよ、はい、好きなタイプって聞くじゃないですか、はい、そしたら口の固い子って俺言うじゃないですか、はいはいはい、はい、それについてチャット GPT に勝手に聞いとんですよ。覚えさせた。ちょっとそう、検索結果見てほしいんだけど、はい、こうやって1、信頼できる仲間から紹介してもらうとか、無難な回答がやってきた。無難な回答っすね、うん、これやっときましたから、ね、これが答えです AI のみたいなあなたが共有する情報は重要度に応じて選び、口の堅い女性のみ話すことが寛容ですっていうアドバイスされてる。そう、まあ、というわけでですね、チャット GPT じゃ、ね、まあ、コイキーさんのね、女性に関するアドバイスもできるわけなんですが、すごいよ、恋愛の相談もできるってみましょう、これ。そう、すごいことや。こいつね、さらにすごいんですよ。はいはい。今までまあ、コイキースタジオとかの原稿でも、うん、例えば英語とかの記事やったら、うん、毎回翻訳ソフトとかで挟むことが多いんですよ。はい。で、文章を書いてもらうわけなんですけど、うん、チャット GPT って翻訳プラス要約を一気にできるんですよね。めっちゃ頭いいよな。やばすぎる。大学生とかはだいたい1分間に、まあ、80から100ワードぐらい、うん、まあ、英語読めるらしいんやけど、すごい、まあ、6分から8分くらいかかるわけなんですよね、うん、結局記事を読もうと思ったら。なるほどね。でそっから日本語にまあ要約とかしたらめちゃくちゃ時間かかるわけじゃないですか、ね、じゃあ今回ちょっと試しに要約してもらったんですよ。こちら知ってます？あ、これなんか2週間前ぐらいからニュースになってたよね。そう、これ静岡県やった。静岡県、うんうん、で見つかった螺旋岩の跡なんですけど。いや違いますね、螺旋岩の跡残ったら怖すぎでしょ、この塊で。これはどういうニュースかっていうと、うん、金属の球体が打ち上げられたと、うんうん、で当局はこれが何なのか言っていないが、ゴジラの卵を宇宙からやってきたものだろうと言われてると。で今はまあ除去されたと。最近はまあ北朝鮮のミサイルとか中国のスパイ気球の問題があったんで緊張感があるというようなことが書かれた記事やったわけなんですけど、はいはいはい、まあ、それは英語で全文書かれたやつもあったわけなんですよ。これを訳して、要約してって言ったんよ。そしたら日本のビーチに漂着した金属の球体が地元メディアによると撤去された、うん、この謎の物体については地元住民が当局に通報したことで警察が爆弾処理班が出動して調査を行っていた。しかし X 線検査など特に異常は確認されず、当局は一定期間保管した後処分すると言われていると。物体にはゴジラの卵、怒り宇宙から来たものといった愛称が付けられ、一斉の使用でも話題になったと。しかしこの物体が単なる海上の V であるという指摘がある中、なぜ日本当局が正確な説明を出さないのかという批判もあると。近年北朝鮮のミサイル活動で中国のスパイ活動に地政学的な緊張が高まっていることから、不審な物体に対する関心が高まったってことで、もう完璧。いや完璧だし、土地の V がちょっと気になってるよね、そこが強調していたのが。あ、いや多分悠々白書好きなんやろなと思って。もう一回言って、しかしのところ。しかしこの物体が単なる海上の V であることを知り合わないです
俺のは読まないよもうやっぱ読み上げも AI にやってもらおうぜ。YouTuber も AI がやったらええもん。そしたらもうしかしこの物体が単なる会場の部位であるという指摘がある中みたいな感じでこれ何これ。え AI のあれどれよ。どの部位のこと言ってるの。あんまり部位出た。はいはいはい。というわけですごいんよ。要は英語を翻訳しつつ要約もこなせちゃうっていうね、うん、これ一瞬で出るし、またすでに社会的な重要の場面ですら実はこのチャット GPT って作られてまして、はいはい、それが法廷裁判で使われてるんですよ。すげえ、まあ、だから多分逆転裁判20ぐらいになったらもうチャット GPT とかが意義ありみたいな感じになると思う。語れへんやん。そうやなでですね、今年2月コロンビアの話なんですけども、うん、コロンビアの裁判官が情報確認のためにチャット GPT を使ったと。そこでは自閉症の患者はセラピーに関する費用を免除されるのかという割と専門性の高い質問がされたんですけど、うん、すごいチャット GPT は即座にその通りだと答えたと、はい、このような情報確認にチャット GPT が有効に使われるとなれば、うん、裁判だとかいろんな決断の速度アップにつながることも間違いないんじゃないかと。しかもなんかその公平性や平等性っていう意味でもなんかちょっと期待できるよね。そう、そういうのは。だって AI やったらやっぱその過去の判例とかを調べるとかめちゃくちゃ得意なわけなんですよ、うんうん、そうそう。だから、まあ、事実とか過去の判例とかの照らし合わせのこの裁判においては、うん、もしかしたらこの AI すごい活躍するかもねと。でもこれ怖いんですよ、うん、人じゃなくて AI に裁かれる時代がやってくるかもしれないってことなんですよね。まあ確かにね。じゃあ、まあ、この YouTuber の世界とかも一応まあクリエイター言われたりしますけども、うん、クリエイティブなことはじゃあ AI どうなんと。最近はね絵を描くアプリとかめちゃくちゃ流行ったわけじゃないですか、うんうん、AI が、うん、めちゃくちゃうまい絵描くしすごってなるわけなんですけど、ショーとかも撮ったりとか、実写みたいな女の子とか描くやん。ただですね、小説とか漫画はじゃあどうやねんと、うんうん、もしかしたら AI がめちゃくちゃバチバチに進化してんなら、うん、ワンピースの最終回分かるかもしれない。いやここな、考察の類な。そうっていうのを試した動画はこれキッチャンネルの方で上げたんで見てほしいんですけど、うん、実際ですね芥川賞みたいにあの優れた小説を選ぶコンクールの中で星新一賞というのがあるんですよ。出た。星新一というと、まあ、ショートショートで有名な作家なわけなんですけど、うんうん、実際にそこで AI が作ったあらすじを元に書かれた小説が去年優秀賞を取ってると。へえ。それよりも前にラノベとかでも、うん、このほとんど AI が書いたみたいなやつが賞を取って、うん、その受賞した人がそれを暴露してちょっと問題になったとかあったんですけど、うんうん、ということで小説家をはじめとした創作家にとっても、うん、もはや AI は単なる道具じゃなくなってきてるんですよね。すごいね。つまり共同執筆する相棒のような。おう。だからもしかしたら多分紅茶とか入れてくるようになるかもしれない。なんでなんで相棒やから。水谷豊さんのことですか。あ、そうですよ、うん、でなんで言ったの。こういうことからも分かるようによしですか、 AI が僕たちの仕事とか生活に貢献してくれる度合いもめちゃめちゃ高くなってきてるんですよ、うん、AI が人間に溶け込む日。AI はもう進化して、うん、僕らにはもうなくてはならないものになってきてると。僕も最近引っ越したんですけど、はいはいはい、アレクサが一旦全部リセットされたわけなんですよ。おお。で、うん、電気アレクサに消してもらっとったんやけど、うん、それがすぐ使えなかったんですね、うんうん、設定してなかったから、うん、だから俺しばらく虚無の空間に向かって、うん、アレクサライト消してって言ってたからね。それぐらい何このエピソード、身近になってしまってるんですよ。わかりますかこの恐怖。いやいや、電気すらもう消せなくなってるんですよ人は。いや、そのこと俺自分で消すから。いや、導入してないでしょ。え、何をアレクサしてない、してない。した方がいいよ。俺はあんま好きじゃないの、あれの。なんで盗聴されてるから。一応さ、会社を経営してますから大事な情報とかがさ、はい、勝手にメールで送信されるみたいなアクシデントもあるでしょ、いろんなところ。ありますよ。そういうのが怖いからギリギリまではちょっとまだ自分でやろうかなっていういろんなこと。偉いですね僕から流出してしまうと思いますそれは。小池さんは女から、僕はアレクサからね流出するということで、まあそういうことでいいと思うんですけど、ろくでもないやん。つまり AI は我々の生活の仕方をガラリと変えてると、はい、この AI の発展こそ政府がですね2050年までに人が脳、体、空間、時間の制約から解き放たれる社会を実現するというムーンショット目標の実現にとって重要な役割を果たすことはまず間違いないだろうと。おでですね、 AI の発展後から見たらもう2050年よりも早くもっととんでもないことができるようになってるんじゃないのかと、うん、実際ムーンショットの中で何でも言うてるように身体能力でじゃなくて認知とか知覚、そういった能力が強化拡張されると。なるほどね。だからさ、常になんか外付けハードディスクみたいな感じでさ、うん、外付け AI みたいなのをさ、電子辞書みたいなのか携帯みたいなの持ち歩けたらさ、うん、もうそれ最強やん。最強。じゃあ AI 技術のこの使い方によってはもしかしたら視覚とか聴覚の障害がある人もサポートできるという、うん、コミュニケーションすら取れるようになるかもしれないと、うん、で、まあ、ムーンショット計画の中では人間の代わりに活動してくれるロボットとか、うん、3D 映像によるアバターなどの活用が行われると言われてるわけなんですよ、うんうん、で前もってこの指示しておけば自分が寝てる間に AI アバターがいろいろやってくれるなど、うん、人間の手を使わない日々がやってくるんじゃないのかと。まあ、実際ルンバとかもそうじゃないですか、勝手に掃除してくれてるやん。そう、自分のね位置情報を GPS とかで把握して
僕が留守になった時に動き出すとかね。あいつよく助けてくださいって送ってくるけどな。動けなくなりました助けてくださいってあいつというわけでですね、もはや人間の世界は、まあ、生身の人間たちが生活する世界から、うん、まあ、このサイボーグ、ロボット、AI などが混ざり合って、まあ、活動する世界と変化していくんじゃないのかなと。じゃあ人間はどうなるのかと、うん、人間の切り捨て、はあ、切り捨てごめんですわ。人間はいらへんのよ。実際最近ね、もうリストラ大リストラ時代やってきてます。マジで。マイクロソフト1万人、うん、メタ社1万1000人、うん、アマゾン1万8000人、うん、グーグル1万2000人、うん、餃子1日1万個って感じで。関係ないし、リストラって言い方おかしいから、それ言うからね。そう、うん、だからリストラされてると、うん、結構やばいんですよね、うんうん、世界的に人員削除の波が来ているのじゃないかと。ガーファですから、ね、うんうん、ガーファがこんなことやっちゃったらダメですよね。ダメですね。こういう現象の原因についてはコスト削減が狙いってことが言われるんやけど、ガーファがさ、ほぼ生み出してるところもあるじゃないですか、その AI はね。そうやで。そう思ったら自分で自分の墓掘ってるようなもんやもんね、スタッフは。そう、従業員さんはね。でも Google の退職に2000万もらえるらしいで。それはいいのか悪いのかだよね。2000万もらえるなら辞めるけどね。 Google でも辞めるくない？次行こうや、次。あってなるかな。うん、うん、確かにそうかな。だってもっと Google っつったら多分いっぱいいろんなことできる確かにな、キャリアがなそうそうそう、うん、ではそもそもこのコスト削減っていうのはもう質が変わってきてると、うんうん、これまでの産業やったら主にコスト削減やったら原材料費とか加工費など物の生産に関わる部分やったんやけども、うん、便利な道具とか発明しても、うん、やっぱ人間自体を減らすことは結構難しかったんよね。結局はその人間の確認がないと、うん、まあ、結局無理やから会社を縦組織で作ってるわけなんですよ、うんうん、人件費っていうのが結局会社経営していく中で一番の課題になるわけなんですよね、うんうん、どうですか。いや、もうそうだと思いますよ。じゃあ今回のこのリストラってのは、うん、そういう流れを根っこから変えてるんじゃないのかと。だってリストラってどっちかっていうとその業績がうまくいっていない企業が復活するために今までやる手段やったじゃないですか。そうだ、一回ねちょっとマイナス作るけども、プラマイゼロにして、そこプラス出すためにやむを得なくやからね。でも、うん、そうじゃないリストラがもう世界で始まってるんですよね。うわ、まあ、積極的リストラというか。え、積極的リストラっていう言葉あります？僕は結構リストラに会いまくってる人生なんで。ただクビになってるんですよ、それ。懲戒解雇通知を見たことがあるか。え、だからクビなんですよ。あ、そうっす、うん、何かしでかして辞めさせられるのとちょっと違うんだよな。あ、そうっすか、うん、つまりもはや人間がゼロになっていくんですよ。ゼロの会社もあるだろうね、代表者以外。アマゾンの倉庫とかもうエグいやん。エグい。機械ばっかやん。しかもさ、人が働いてる時もさ、うん、めっちゃ監視してるって知ってます？アマゾンの倉庫。あ、そうなの？1時間に何個梱包したかとか、うん、常にメモられてるらしいね。すごい。で、ちょっとでも生産性落ちとったら怒られるらしいね。奴隷とまではいかないけど、そう。徹底した監視社会においてはちょっともう嫌だよね、そういうのね。そうなの？人だもの、やっぱりちょっと感情の中で効率悪い時とかもあるやろうけど。あるよ。そんなめっちゃチェックされてたらな、怒るのももう嫌になってきたから、うん、全部機械にしちゃおうということなんでしょうね。なるほどね。で、実際このマイクロソフトとかは、まあ、人間1万人リストラするのにもかかわらず、うん、対話型 AI のこのチャット GPT で有名なこのオープン AI に 1.3 兆円も出資。すごいね。1.3 兆円で国家予算かよ。いや、マジでそうだよ、ね、これはもはや人間よりも AI に期待してるっていうもう意味でしょ。そういうことやな。だから AI の技術を伸ばす方がこの人材育成よりも安く上がるし、うん、企業の成果が見込めると、うん、人間よりも AI に価値が置かれる時代になっていくっていうことが多く言われてるんですよね、うんうん、じゃあ人間は AI の開発成長に関係する部門以外次々に排除されていく定めかもしらへん、うん、グッバイですわ。え、ごめんなさい。もうそういう宿命なんよ。ヒゲダンさんの感じです、ね、はい、人間グッバイ、うん、グッバイは宿命の曲じゃないんですよね。あ、何でしたっけあれ。プリテンダーですね。ああ、まあまあ AI からのプレゼントということでね。え、はこのような流れ裏付ける事実として、うん、まあ、大手企業はどこも AI の開発に力を入れていて人工知能開発競争がもう繰り広げられてると。実際 Google もやっぱチャット GPT がうわなんか出てきよったわとか思ったから、うん、チャット AI バードを開発して。バードのバーの発言がうるさいな。まあ、もしかしたら、まあ、これ AI になるとバーッみたいな感じになるかもしれないからね。ごっさん何今の AI 投与のバードの発音バーッV は V で実際、まあ、大手企業を中心に人工知能開発競争が進んでいくと。それとは逆にやっぱ不要になった人間、この流れで人間がやってる仕事は次々に AI に、まあ、取って代わられて、まあ、もう人間の切り捨てが行われると。日本ってのは、まあ、大体1年に大体1万人くらいリストラされるわけなんやけど。うわ、そう考えたらさっきのリストラエグいっしょ、大企業の。エグい。で、まあ、王将も餃子をたくさん作ってるわけなんやけど。関係ないですね。あ、そうっすか。フードロスっぽく聞こえるのやめてください、ちょっとね。SDGs ですからね。はい、まあ、このような人間の切り捨てが進めば、近い未来には1億総リストラ社会が、まあ、実現してしまうんじゃないか
じゃないのかと。1億。その時は王将にね、頑張って1億個あげてもらいましょう。AI 格差の危険。こういう風に AI が全て肩代わりしてくれる世界が実際にやってくるんだったら、人間何もせんでよくなると。じゃ人間何やんねんって。例えばね、僕たちは日々何をやってるかっていうと、アニメとか漫画とか映画の感想をツイートしたりとか、絵描いたりとか、YouTube 見たりとか、Amazon で欲しいものを探して買ったりだとか、そういうことやってるわけなんですけど。やってますね。そういうことすらもう別に AI がやってくれるかもしれへんや。人間の存在意義って何なんやろって。つまり、人間はただ快楽を受け取って、流されるだけの存在になってしまうのかもしれない。いやー、マジやばいな。だってそもそも人間っていうのは、元来縄文の頃やったら、斧を持って獣を追いかけるみたいなことしてたのに、獣を追いかけんでも、Amazon で頼んだら獣がやってくるし。そうだ、Amazon で頼んだら獣やってくるってちょっと変な感じですけど、やってきます。Amazon からやってくるわけじゃないですよ。川が流れてる。Amazon 側の方から流れてる。ネットショッピングの方の Amazon から肉とかが届くよっていう。肉って言ってほしいです。獣が届くってのはちょっとなんか変な感じ。あ、そうですか。ちょっと余計なちゃちゃでしたね。まあ、というわけでですね、スマホ一つで何でもできちゃうよと。どこ行ったらスマホさって出してくれないと説明つかへんのですよね。あと投げたよ、さっき。これね。はい。全部投げた。あれがあるからあかんのや。ですが、まあ、この AI が登場すると、もうこのレベルすら超えてしまって、もう人間がやることなすこと全部 AI の方がレベル高いと、人間が AI にかなうわけがないっていう時代がやってくるかもしらんと。なるほどね。こんな風に人間は自分たちの能力をどんどん果たしてやれることを増やしてきた歴史があるにもかかわらず、もはや人間の能力は伸び悩み、AI だけが伸びていく世界が来るんじゃないのかと。それが AI による革命、そして AI 格差が起きるんじゃないのかと。まじで情報格差ってもうめちゃくちゃ起きてるじゃないですか。ありますよね。やっぱこのおじいちゃんと、まあ、僕ら世代を比べても分かりますけど、僕ら同世代の中でもチャット GPT を知ってる人もいれば知らない人もおるし、仮想通貨を使った方がある人もいればいない人もおるし、もうすごい格差が起きてしまってるんですよね。これによってインターネットを使える人とそうでない人の間に就職できるかできひんかっていう問題もあったりとか、もしくはこの災害とか犯罪とか起きた時に適切に正しく対処できるかっていう差になってるんじゃないのかなと。それはそう。じゃあそこに AI 格差まで加わってきたら、AI を利用できる人とそうでない人の格差もさらに広がってくるんじゃないのかと。AI の技術を有効活用できる人はまた新しい仕事、これからできる仕事に就けるかもしれませんと。実際英語をやっとけば、まあ、なんとか食っていけるみたいな時代もありましたけども、そういう翻訳とか要約を AI でできるようになったら、もしかしたら語学には価値がなくなるかもしれないし、確かにこの格差は仕事面以外にも出てくるかもしれないと。例えばこの確定申告、入学手続きのような面倒なこの書類作成から逃れられる人とそうでない人が出てきたりだとか、食べ物とか服とかの生活必需品を効率よく得れる人と、いつまでもバーゲンセールに行く人が出てくるかもしれないとか、もし AI を使いこなせない側になったら人並みの生活すら怪しくなるんじゃないのかな。確かにな。そういうリスクがまあこの AI 社会には起きてしまうんじゃないのかなと。だからまさしくもう AI に備えろということなんですよ。まだ AI に備えろ、もう AI を使っていこうぜっていう。というわけでこの AI 社会の浸透を進めるべきなのか止めるべきなのかという判断を僕たちは今迫られています。どうでしょうか今日の会話。あ、面白かったです。チャット GPT すごいね。それでは本日の鳥肌スコアは2045。何前シンギュラリティが起きるって言われとった、まあ、2029ぐらいになったという説もあります。本日の鳥肌ポイントは審判の日は近い。それでは See you Bye。どれも漫画の中のフィクションと思う人がほとんどかもしれませんが、はい、なんとその夢のような道具がですね実現する兆しが見えてきました。サロミ氏によりますとエリア51の地下では異次元空間へとワープできる入り口が開発されていると発言。実は異次元ポータルの出口はホワイトホールにつながっておりまして、権力者や国家にとって都合のいい次元を引き寄せるためのパラレルワールドへ行く装置だともいうふうに言われている。さらにこれだけではありませんよ。なんと異次元ポータルは超強力兵器にもなり得るんですね。異次元ポータル万能すぎるやろ。